付を20日付、橋官位第44号をもって、霊月水道検査報告書、同じく平成25年11月21日付、橋官位第46号をもって、平成25年度第1期定期監査実施報告書の提出がありましたので、その写しを配布いたしております。次に、市長から平成25年11月22日付、橋荘第267号をもって、市長専決処分事項の報告があったので、その写しを配布いたしております。次に、議会事務局から平成25年9月2日から11月24日までの議会関係行事報告書を配布いたしております。それぞれご覧願います。以上で報告を終わります。これより日程に入り、日程第1、会議録署名議員の指名を行います。本日の会議録署名議員は、会議規則第88条の規定により、議長において、8番山田君、22番中本雅人君の2名を指名いたします。日程第2、会期決定についてを議題といたします。お諮りいたします。今期定例会の会期は本日から12月13日までの19日間といたしたいと思います。これにご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よって会期は本日から12月13日までの19日間と決定いたしました。なお、会期中の会議予定につきましては、お手元に配布の予定表の通りでありますので、ご承認願います。ご了承願います。日程第3、承認第1号、専決処分事項の承認について、括弧平成25年度橋本市一般会計補正予算、括弧第4号から、日程第23、選第1号人権擁護委員候補者の推薦についてまでの21件を一括議題といたします。提案理由の説明を求めます。市長。おはようございます。平成25年12月市議会定例会の開会にあたりまして、提案提出議案の説明に先立ちまして一言ご挨拶を申し上げます。議員の皆さんには大変お忙しい中ご参集を賜り誠にありがとうございます。早いもので今年もあと1ヶ月と少し残すばかりとなり、めっきり寒くなって冬の訪れを感じる季節となりました。本日より12月13日までの19日間にわたりまして、ご協議並びにご審議をいただくわけでございますが、どうぞよろしくお願いをいたします。さて、この12日、皆さんもご承知のことと思いますが、長年の懸案でありました国道371号仮称新君津トンネルの事業化について和歌山県知事から記者発表がございました。発表数日前に知事から電話をいただいたわけでございますが、なかなか進まなかった案件ですけれども、事業化について和歌山県と大阪府が合意し、平成26年度から調査および設計を行い、27年度からトンネル着工予定となりました。この事業は私も強く要望してきたものであり、議員の皆様もはじめ多くの方々の力添えによりやっとここまでこぎつけたということの思いを感慨深いものがございます。この道路は企業誘致にとっても重要な道路であり、
今後の本市の施策にも良い影響を与えるものと大いに期待をいたしてございます。この15日にも国会議員や国土交通省へ多くの議員の皆様と陳情活動を行いましたが、今後とも各方面へ働きかけを行っていきたいと考えておるところでございます。さらに先日来ありがたいお話が2件ございました。昨日24日橋本ロータリークラブ様から岡清先生の顕彰碑をご寄贈いただき、除幕式を行っていただきました。本市も橋本氏、岡清数学ウェーブを設立するなど岡先生の功績を顕彰していますが、先生のご功績を広めるためにも本当にありがたいことと感謝をいたしてございます。加えて10月30日国際ソロプチミスと和歌山清子様より赤ちゃんの駅を2セットご寄贈いただきました。赤ちゃんの駅は赤ちゃんの授乳やおむつ交換を行うための会員テントであり、11月10日のマッセ橋本で使い始めをされていただきました。7名の利用者の方々から好評を得ており、本当に感謝をいたしてございます。それでは、閉会中に生じた行政上の本市の主な出来事についてご報告させていただきます。まずはじめに、11月3日、橋本市文化顕彰式が橋本文化会館で行われまして、文化賞に2名、文化功労賞に2名、文化奨励賞に 1団体が選ばれました。平成18年度の紳士誕生後、21名および11団体が表彰されたことになります。また、市政功労表功労者表彰式も11月6日同じく教育文化会館で行われました。本年は社会教育、保健衛生、産業、教育文化及び治安の各分野で12名の方々を表彰されていただきました。この賞では平成18年度の紳士誕生後48名の方々が表彰されたこととなります。改めてお祝いを申し上げますとともに、今後も市民の模範としてご活躍を期待いたしたいと思います。11月15日には東京橋本会が東京グリーンパレスにて行われました。参加者は67名を数え、本市からは石橋議長様、上田副議長様をはじめ多数の市会議員の方々や坂口衆議院議員と3名の県議会議員、そして市内企業団体の代表者の方々のご出席をいただきまして、賑やかなそして意義深い総会となりました。私の方からは毎回お願いしていることではございますが、企業の紹介など企業誘致への後押しについて出席者の皆様に強くお願いをして参ったことをご報告いたします。11月17日には第1回橋本市地域防災訓練が橋本周辺広域ごみ処理場横の広場で行われました。この訓練は地域の防災力を高めるためのもので、住民参加としており、4年で市内全域を巡回することとしてございます。石橋議長様はじめ多くの市会議員の方々、県議会議員の方々をはじめ400名の皆様にご参加をいただきました。他にも橋本市民総合体育大会、マッセ橋本人権啓発の集い、健やか橋本学びの日など、本市各地区各州団体による多くの行事がございましたが、これらが滞りなく開催できましたのも関係各位のご協力とご努力の賜物と深く感謝いたしております。
議員閣議におかれましても大変お忙しい中、これらの行事にご参加いただきましたこと、厚く御礼を申し上げます。最後に企業誘致についてご報告いたします。これまで交渉を進めてまいりました昭和製鋼株式会社のグループ企業であるマワテック株式会社の記憶橋本エコルズ木の光材用地への進出が決定し、11月1日和歌山県庁にて進出協定に調印をいたしました。昭和製鋼グループは主に自動車に使われるベアリング部品を製造しており、国内外の大手ベアリングメーカーとの取引がございます。今回グループ内生産拠点の防災対策と現存工場の統合により効率化、労働環境の改善を目的として繊細加工を行うマワテック株式会社を本市へ移転、新築移転し同居する運びとなりました。投資予定額は建物、機械設備等で約13億8000万円、創業予定は平成26年9月であり、新規地元雇用も14名を見込んでおります。これで進出及び立地協定締結企業は市内全域で25社となります。それでは提出議案について、説明をさせていただきます。今議会には先決処分を行った平成25年度一般会計補正予算第4号及び土地の処分についての承認案件が2件、平成25年度一般会計及び特別会計企業会計の各補正予算案や条例の一部改正、指導路線の認定など議案として18件、人権擁護委員候補者の推薦については1件、合計21件を提案させていただきました。まず、承認第1号は平成25年度一般会計補正予算第4号でございますが、去る6月26日の豪雨災害において、国の災害査定が9月下旬にあり、その災害復旧工事費が確定したことによる災害関連経費、および9月16日の台風18号による災害関連経費、並びに災害復旧事業と並行して施工する南馬場緑地広場グランド整備工事費1564万8000円を国体準備に要する経費として計上し、総額2億4634万6000円の補正予算を先決処分したものでございます。承認第2号は土地の処分でございます。これは企業誘致用地である木の光材 G6 街区の土地をマワテック株式会社に譲渡するにあたり、企業側より新工場の創業スケジュールの関係で隣接する UR 土地再生機構の土地と本市誘致用地を同時期に取得し、早急に工場建設の手続きを行いたいとの申し出がございました。このことに基づき、マワテック株式会社が UR 都市再生機構との土地譲渡契約を締結した同意続けで、同企業と土地譲渡契約を締結するため、先決処分を行ったものでございます。ただいまご説明申し上げた承認第1号及び承認第2号につきましては、平成25年10月7日、にいずれも旧市を要したため、地方自治法第179条第1項の規定に基づきそれぞれ先決処分をしたもので、同条第3項の規定により議会の承認を求めるものでございます。ご承認賜りますようよろしくお願いをいたします。次に議案第1号から議案第11号までは平成25年度一般会計及び特別会計企業会計の各補正予算でございます。一般会計補正予算の歳出の主なものをご説明申し上げますと、
各歳出科目において職員給与につきましては給与減額支給措置による給料および諸手当の減額、人事異動による各科目の調整、退職者の増加による退職手当の増額などを計上したほか、職員給与以外では総務費のまちづくり推進に要する経費において新婚所帯住宅取得補助金の今年度必要見込み額により増額補正をするものでございます。同じく総務費の自治会に要する経費では集会所新築改修補助金として新たに集会所新築が1件、改修が2件、合計3件の申請があったため補正するものでございます。次に民生費では障害者自立支援給付に要する経費として心身障害者が日常生活や社会生活ができるよう介護給付や訓練等給付など日常生活上の援助を行うもので、利用人数及び利用回数の増加により不足すると見込まれるため扶助費を増額補正するものでございます。同じく民生費の小学生医療費に要する経費では本市の独自施策として実施している小学生医療扶助費が不足すると見込まれるため同額補正するものでございます。続きまして商工費の企業誘致に要する経費では紀北橋本エコヒルズに進出する2社に対して企業誘致用地を売却したことによる収入額7,798万3,000円を企業誘致対策基金に積み立てるものでございます。なお歳入予算で同額の不動産売り払い収入を計上してございます。教育費では小学校施設と整備に要する経費として旧橋本小学校用地の一部を避難場所として活用すべく緊急防災減災事業債を財源にして個人所有地を購入するため1億9,737万1,000円を計上してございます。次に債務負担行為の設定の主なものでございますが、まず市民活動サポートセンター指定管理委託につきましては現在社会福祉協議会に当センターの管理運営を委託しておりますが、平成26年度から平成28年度までの3年間自主的な施設サービスの提供ができるよう社会福祉協議会を指定管理者として協定書を締結するため今年度で2370万円を限度額として債務負担行為を設定するものでございます。なお指定管理者の指定については議案第15号で提案されていただいております。次に橋本こども園指定管理委託につきましては橋本こども園が平成27年度の開園予定でまた指定管理者制度がで運営予定となっており、平成27年度から平成31年度までの5カ年の指定管理とするにあたり事前に協定書締結などが必要なため今年度で5億8,267万6,000円を限度額として債務負担行為を設定するものでございます。なお指定管理者の指定については議案第16号で提案されていただいております。続いて生活系ごみ収集運搬委託につきましては平成26年度から平成31年度までの6年間可燃ごみ5台について収集運搬委託契約を行うため今年度で4億9,339万5,000円を限度額として債務負担行為を設定するものでございます。同じく生活系ごみ収集運搬委託につきましてはその他プラスチックやペットボトル粗大ごみ等現行の民間委託4台から6台に増やし収集運搬委託契約を行うもので平成26年度から平成28年度までの3年間
2億312万6000円を限度額として債務負担行為を設定するものでございます。次に宿り温泉癒しの湯指定管理委託につきましては、現行の指定管理期間が平成26年3月末で満了となるため、平成26年度から平成27年度までの2か年間の契約を締結するため、債務負担行為を設定するものでございます。なお、今年度までは無償で管理運営を委託しておりましたが、電気料金の値上げやアクセス道路の通行条件の悪さなどから、赤字経営が続いているため、年間400万円を支出することとし、2年間で800万円を限度額として債務負担行為を設定してございます。また指定管理の指定については議案第17号で提案されていただいております。今回提案されていただく内容は、区との協議が終了しました田原集会所本条例から削除するものでございます。ページ本当のか元へ。あ、一個飛んどんだよな、飛んどんだよな、こっからやな。はい、えらい失礼しました。以上が一般会計の算出の主なものでございます。続きまして、議案第2号から議案第9号までは各特別会計の補正予算でございます。すべての特別会計とも職員給与の同減額を補正するとともに、議案第2号の国民健康保険特別会計では医療費の増加に伴う各給付費の同額補正、議案第8号介護保険特別会計では前年度繰越金から国や県への返還金を削除した残額を介護給付費準備基金へ積み立てを行ってございます。また議案第9号の後期高齢者医療特別会計では、後期高齢者医療広域連合への納付金の増加に伴う同額補正を行ってございます。次に議案第10号橋本市水道事業会計補正予算第2号は、主に職員給与の増減額等を補正したものでございます。議案第11号橋本市病院事業会計補正予算第2号は収益的手術の補正であり、経営診断料及び経営コンサルティング料等につきて委託料をに計上し、それに伴い債務負担行為の限度額を計上いたしました。また資本的手術の補正では、病理検査室の移転整備にかかる工事請負費設計管理委託料を計上いたしました。以上が今議会に提案いたしました各会計補正予算案の概要でございます。続きまして、議案第12号は橋本市集会所設置及び管理条例の一部を改正する条例についてでございます。現在条例化しております集会所は行政財産であり、これを普通財産とするとして国に貸し付け、集会所の運営を国に移行する施策を進めております。今回提案させていただく内容は、区との協議が終了しました田原集会所を本条例から削除するものでございます。議案第13号は橋本市火災予防条例の一部を改正する条例についてでございます。これは消防法施行令及び建築基準法施行令が改正されたことに伴い、所要の改正を行うものでございます。議案第14号は指導路線の認定についてでございます。これは指導南側側、
志度南速度中島1号線および志度南速度中島2号線の2路線を新たに志度として認定するものでございます。続いて議案第15号から議案第17号まではいずれも公の施設の指定管理者の指定についてでございます。議案第15号橋本市市民活動サポートセンターの指定管理者として社会福祉法人橋本市社会福祉協議会を指定することについて、議案第16号橋本市立橋本こども園の指定管理者として社会福祉法人子どもの家福祉会を指定することについて、議案第17号は宿り温泉癒しの湯の指定管理者として KPIC 株式会社大阪支社を指定することについて、それぞれ議会の議決を求めるものでございます。議案第18号は制度の浮世絵にかかる委託契約の締結についてでございます。これは通信指令共同整備指令システム構築委託業務のため制限付き一般競争入札を執行しましたところ、株式会社富士通ゼネラル機器情報通信ネットワーク営業部が開設しましたので、委託契約を締結するにあたり議会の議決を求めるものでございます。仙台1号は人権擁護委員として千々名泰造氏を推薦したいので議会の意見を求めるものでございます。以上、承認2件、議案18件、選1件、計21件についてご説明を申し上げました。議員各位にはよろしくご審議を賜りますよう ご審議の上賛同賜りますようお願いを申し上げ、提案理由の説明といたします。どうもありがとうございました。市長の説明が終わりました。以上で本日の日程は終わりました。お諮りいたします。明11月26日から12月1日までの6日間は議案調査等のため休会とし、12月2日午前9時30分から会議を開くことにいたしたいと思います。これにご異議ありませんか。ご異議なしと認めます。よってそのように決しました。本日はこれにて散会いたします。事務局よりご連絡申し上げます。この後10時15分から